今回もやっていきましょう。わーマジかね、ゆいとよろしくニノがやってきた。やばー、揃いめっちゃいい、隣り合わせじゃん。一緒に遊ぶアイプリを選んでね。じゃあゆいのとこ行く。トレーナーコードを飲み込めるよ。遊ぶゲームを選んでね。やばいね、ゆいちゃんアイドルの衣装だね。そう、なんかね、楽曲使用量の問題なのかな。マイドリの楽曲は1曲持ってないんだよね。ちょっと悲しいよね。二人で一緒に盛り上がろう。ねえねえ、ゆいの秘密教えて。好きなメニューはご飯、好きなかき氷はレモン、好きな飲むのは水。そうなんだ、いいね、夢川のステージ。そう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 、今回からね、パララとガララバージョンが追加されてます。いやーマジさ、音源化されてないからさ、この曲さ本当に音源化してほしいんだけど。いいねいいね、プロで聴きたい。ではでは2曲目いきましょうか。あ、この曲は乙女パズル、ゆいちゃんの曲。それで一緒に盛り上がろう。ねえねえ、ゆいの秘密教えて。お月見の日はお団子を食べる。そうなんだ、私はやっぱり月を見るかな。ゆいのお団子はやっぱりもち米なのかな。もち米使ってそうだよね、普通のお団子じゃなさそうだもんね。わうわう、いいね、マジ超バズってる。いやーやばいな、超かわいいよな、完璧。ではでは3曲目、あー来たー、ワクワクオクロック。そう、今回からねワクワクオクロックもね実装されてるんだよね。マイドリの曲は残念ながら実装はされてないんだけど、今回はそのアイドルタイムみんなの曲が多いよね。ゆうちゃん好きな飲み物は水って言ってたね。そうなんだ、なんかゆいの給水シーンってあんまり見えひんかった気がする。集まればワクワクオクロック、いいね、この曲好き。そう、この曲はねゆいとニノとミチルとチューカの4人が歌ってるんだよね。あとウィブの声が聞けるっていうね、また面白い楽曲になってるんだよね。ほらいいよな、ワクワクオクロックのウィブ版も聴けほしいよね。どうなんやろ、ダンプとかなんか来そうな気もするよね。いつか来るのかな。ではでは最後はパシャリングやって終わりましょうか。そう、前回はねあまりパシャリング撮ってなかったんでね、今回はパシャリング撮ろうと思ってます。一緒に楽しく遊ぼうね。ねえねえ、ゆいの秘密もっともっと教えて。好きな屋台は焼きおにぎり、お休みの日はお米の PR 活動、好きなデザートはわたあめ。パシャリングスタート、レッツダンスレッツダンスアイプリ。すごい元気だね。続いて、あ、またジャンプしてる、めっちゃジャンプするな、にっこりかわいい。あー夢かわ、秘密のポーズから夢、そしてまたジャンプすごいめっちゃジャンプする。最後はサイリウムチェンジって感じかな。なんかさ、サイリウムチェンジもサイリウムタイムと2種類あってさ、どっちがどっちかたまにわからなくなるんだけど、あれユイはサイリウムチェンジで合ってたっけ。あれサイリウムタイムだってもうわからなくなっちゃった。まあいいや、とりあえず今日もいっぱい楽しんだよ。ありがとうねユイ、君の笑顔は最高だよ。いやーリオちゃんもねたくさん夢がいっぱいあるんだけどね。秘密を教えてね。ユイちゃんほどないかもしんないな。得意なスポーツ、あ、ドッジボールがおすすめ。ゆいはなんか運動音痴だからドッジボール下手な気がする。私の秘密は得意なスポーツ、それはドッジボールなんだ。秘密だよ、これ秘密だよ。今日の秘密だよ。
というわけで今回はゆえちゃんと遊びました。次回はニノとミチルどっちに出会えるかな。